婚者の男性を惚れさせて落とす女性にはこんな特徴があるんです。こんにちは、小川健二です。このチャンネルでは人間の思考や行動の本質にフォーカスということで、恋愛や仕事などあなたの日常をより豊かにしていくためのアイデアやヒントを紹介しています。動画はほぼ毎日更新しています。最新の動画を見逃さないためにもチャンネルの登録をよろしくお願いします。また僕への個別具体的なご質問ご相談については僕の個別セッションまでお越しください。既婚者の男性にアプローチしようとかね、惚れさせようなんていう考え方自体がもうとんでもない、許せない、そうお考えの方は、今日の動画ぜひスルーしていただいて結構です。不倫とかね、浮気の類の話というのは、誰が聞いてもあんまり面白いものじゃないと思うので、これまでもね、そうは言いながらこのチャンネルの中では随分ご紹介させていただいているんです。不倫絡みのね、動画、この画像にあるようにリストにまとめています。こちらに画像があって、リストへのリンクがここに出てますから、こちらをご覧になっていただければいいんだけど、またチャンネル登録いただいてね、合わせてこう不倫絡みの動画なんかもご覧になっていただければいいんだが、ここでね、僕が一貫して申し上げているのは、いいか悪いかさ悪いんだけど、好きになっちゃうものはね、しょうがないんで、あとはそこから先はね、個人の問題、個人の責任の中でね、お考えになったらいいんじゃないですかと、いうことで申し上げています。今日はそんなお話の延長で、女性がね、好きになったお相手が既婚者だった、既婚者の男性だった、その男性を落としたいなという時には、こういうことを考えたらいいんじゃないですか。そして、男性、既婚の男性はね、こういう女性に往々にして落ちてしまうことがあるよねという、その代表的なケース、6つほどご紹介をしていこうと思っています。もちろんここでご紹介させてあげるお話、全てのケースに当てはまるかというとそういうことでもないので、個別具体的なご質問ご相談については僕の個別セッションにお越しいただければ、あなたの状況や環境、そして心の状態をお伺いさせていただきながら、より実践的なアドバイスをさせていただいたりとか、問題解決が必要であれば問題解決のためのお手伝いをさせていただいています。下の概要欄、説明欄にリンクが出ていますので、そちらの方からホームページに飛んでいただくか、こちらの方からもね、同様の、リンクが出ていますので、こちらの方からホームページに飛んでいただいて、ご希望の日時ご入力いただいてお申し込みください。不倫絡みのご相談大変多くいただいておりまして、近々の日程も大変混み合っているので、少し先の予定をね、余裕を持ってお申し込みくださいませ。ということで今日は、既婚男性をね、落とす女性の特徴ということで、既婚男性はこういう人に大概落ちちゃうよねと、そんなお話です。代表的なもの6ついきたいと思います。そのうちの1つ目はこちらです。はっきりとした好意を持ってくれている女性ですよね。当たり前っちゃ当たり前なんですけど、そもそもね、既婚男性はなんとなくね、恋愛感情を他の女性に持ってしまうことって、それはね、あると思うんです。いわゆる惚れてしまうみたいな気持ちを持ってしまうことはあるけど、大体はね、そこでブレーキかかるんですよね。前にこんなお話差し上げたんですよね。こういう女性にね、既婚男性も惚れてしまうことはありますよねと。どうしても内心の問題っていうのはさ、誰も制御できないじゃないですか。そういう意味では好きかどうかという意味では好きになっちゃうこともある。こういう画像があって、こちらにリンク先があるんだけども、同時にね、やっぱりお相手の方から好きになられてしまう。そうすると、今まではね、いわゆる好きぐらいに思っていたりとか、もしくは恋愛とかね、そういうこととは全く自分は無縁の世界、もう自分結婚してるからというふうに思っている人でも、はっきりと好意を寄せてくれる人がいるならば、あれ、ちょっとそうなんか、俺意外にイケてるんかなとかね、じゃあ好きっていうことは何、俺もちょっと声かけてもなんか大丈夫とかね、自分から声かけて、それでね、既婚者から声かけられてキモいって言われたら嫌じゃないですか。それよりも好意を寄せてくれてる、自分既婚者だと分かっていながらも好きと言ってくれてるんだったら、あれ、じゃあちょっと言っていいんかなとかね、じゃあちょっと好きになっちゃうぞというような、気持ちがね、生まれてくることもある。もちろん大前提としてはね、彼があなたのこと嫌っていないという、そういう大前提があるんだけど、そういうね、大前提を超えた上で、あなたは彼に対してはっきりとした好意をお伝えになっていることによって、初めてね、彼の恋愛スイッチがオンになって、もともとね、特に好きなお相手であるならば、そこからじゃあ行こうかなという気持ちになることがありますよねと。ただ残念ながらここではね、まだ行ってもいいかなぐらいの感じだから、完全にね、落ちるというところまではいかないので、でもとはいえね、伝えないと何も始まらないというか、伝えないと彼の心にスイッチ入らないので、伝えてあげるということを考えていただくといいと思います。その上で2番目ですね。
安全性を伝えてあげてほしいんです。安全性というのは、まあ、もちろん結婚されていらっしゃる方にとっては、まあそれ以外の、ね、方とお付き合いをしたりとか、それ以外のことを方を、ね、好きになってしまうということは結構なリスクになるわけじゃないですか、いろんな意味でね、まあそうなった時にちょっとそれは困るよね、バレたりしたら嫌だよね、こういう話をね、後で、他の人に言われたりしたら嫌だし、一緒にいるところを誰かに見られても困るしっていうことを、まあ、やっぱり考えますよ。それは女性でもね、まあ、そういう関係を作っていてバレたら嫌だなっていうふうに思うし、そんなリスクは負いたくないわっていうふうに思うことあるじゃないですか。それに対してね、あなたの方からいや私は全然ね安全なんですよと、私は誰にも言わないですよ、私はあなたとの関係を一切秘密にできる女なんだということをしっかりと伝えてあげる。まあ実際には後でねバラしちゃうとかどうするかっていうのはそれはまた後で考えればいいんだけど、今の時点ではね、まあそういう話を彼の方にまあちょいちょいとしてあげると、まあよくね、まあお付き合いしてから後になってからね、そういうことを人に言っちゃう女とか、自分が不倫していることを友達に相談する女とかいるじゃない。ああいうのね、私ね絶対許せないんだよね、私絶対言わない女だからみたいなことをまあ言っとくと、あそうなんだ、彼女は安全なんだとかね、私ねそういう秘密を隠すのが結構得意だったりするから、まあ大体何かね隠し事って人にバレないタイプなんだよねみたいなことを、まあ、しれっとね日常会話の中に織り込んでいくと、まあそうすると、あそうか、彼女は結構あれだ、まあいろいろこう秘密工作なんかを一緒に頑張ってやってくれる人なんだ、じゃあバレないか、大丈夫か、安全なんだという気持ちになってくる。もちろんその前提としてはね、一番にも申し上げたように彼、あなたが彼のことが好きだということは彼に伝わっていて、なおかつそこにリスクがないぞと、まあ、いうことが分かれば、じゃあ行こうかなというふうに、まあ、男の人はなったりしますよねというお話です。そして3番目こちらですね、はい、面倒にならないということですよね。まあ、2番目の話と同じように、まあ、面倒事ってみんな嫌じゃないですか。これはいろんな面倒事があると思います。あなたが暴れるということもあるし、彼自身がねやっぱりあなたにがっつりハマってしまってもう抜け出せなくなってしまうことであるとか、またどうしてもね家庭があったりとか、それはあなたに家庭があるのかもしれないし、お互い会う時間っていうのが限られているから、その時間を調整するのに結構手間かかったりとか、あなたとのお付き合いがものすごくね負担になる、精神的にも時間的にも体力的にも負担になっていくことって、まあやっぱりねみんな嫌だなっていうふうに思うじゃないですか。まあ好きだとしてもやっぱりでもだったらそこまでの面倒をしてまでやりたくないよねっていうふうに思うことがある。まあ、そのあたりもね、まあうまいことあなたの方から伝えてあげる。あ、私は全然ねあなたの都合で会いたい時に会えばいいから全然平気なのよねとかね、あ LINE とかさ、まあ、不倫相手と頻繁にやりたがる女とかいるじゃん、ああいうのね私ダメなんよね、 LINE とか私ねしなくても全然平気な人とかね、後になって5年後ね行ったりね、私絶対そういうの許せないんだよねとかね、まあ、実際は後で5年後に言うんですけど、まあでもね、あと今の時点では5年後ね言わないっていうことを、まあ、前提に、彼にそういうことを言っておく。まあもちろんこれはあのね、お互い既婚者かどうかに関係なく、まあ男の人ってね、やっぱり習慣が大好きで、その習慣を壊されるのが嫌だっていうことがあるし、まあ、面倒事ってみんな避けたがるので、まあ、そういう面倒事ないよっていうアピールっていうのは、お相手が既婚者じゃない場合でもね、有効だったりするんで、こちらに画像があって、こちらにリンク先もあるので、まあ、そのあたりをしっかりとこう伝えになってあげていただくと、あ、そうか、彼女は俺のこと好きでいてくれて、なおかつ安全で、なおかつ面倒事にもならないと。まあ、いいことずくめだよね。じゃあどうしようかな、ということで、次の話ですね、4番目。はい。お試し感覚なんですよね。まあ、この辺は、ちょっとねお試し感覚って言い方が適切かどうかって言ったら多分不適切だとは思うんだけど、まあ言ってることはまあでもそういうことということで、まあお付き合いしてみてダメだったら別れたらいいじゃんよ、まあお互いね既婚者だし、まあもしくはあなたは既婚者だし、まあいろいろリスクもあったりする身だから付き合ってみないと分かんないことってあったりするよね、それでまあお互いやばかったらやめればいいんじゃないのみたいなことをまあ言っといて一回深みにはめてしまうと、まあそうするとねもう彼はそこから抜け出せなくなっちゃうんで、まあキャンセルできますと、クーリングオフできるんだと、いうことをしっかりと伝えておくと、あそうなんか、じゃあリスクもないし、なおかつ嫌だったらやめればいいんだということで、じゃあ行こうかなという気持ちになっていく。まあ通販じゃないけどさ、
ね、まあ、使えなかったりとかね、成果がなかったらもう返していいですよっていうふうに言われたら、あ、そうなん、じゃあちょっと電話して買っちゃおうかなみたいにね、思ったりしますよね。まあ、それぐらいこう軽い話なんですよということを、彼に伝えてあげる。だから本当に重苦しくてね、まあ、私と付き合うかどうかっていうのがあなたの人生の一大事だっていうような話とか、まあ、本当にねこう重苦しく、もうどうしても好きだからもう絶対一緒にいてほしいんだみたいな話で来られると、まあ1番からね3番まで言ったような話ってのは全部ひっくり返っちゃって、やっぱりちょっと大変そうだし、なんか責任負えないし、逆にね彼女傷つけたりすることになったりすると嫌だなっていうふうに、まあ、思ってそれで引いてしまうんで、いやいや全然平気だから、ダメだったらね、返品できるから OK ですということを伝えてあげると、じゃあよろしくという話になることがありますというお話です。その上で5番目です。はい、出ました。これはまあ独身基本関係ないですね、執着をしないことです。あなたが彼しかいない、もう絶対にね彼を何が何でも落とさなきゃいけないというふうになって、彼にまあやいのやいのというようになると、彼としてみれば、まあ、ちょっとやっぱり面倒くさいなっていうふうに思うのと同時に、あ、いつでもいいんだっていうふうになっちゃうんですよね。まあ、じゃあその時気分が向いたりとか、まあ、自分のね都合のいい時にまた彼女に声かければいいかなっていうふうに思ってしまうし、そのままねフェードアウトになってしまうことがある。男の人はやっぱり追っかけていくのが、ね、まあ、好きだっていうのもあるし、やっぱり追う必要性に駆らせないとやっぱり追っかけてこないので、だからまあちょっとね、まあ、私はね今はあなたに対してこういうこと言ってるけど、でも今はそう思ってるけど明日になったらどうなのか分からんし、他に好きな人ができたらそっち行っちゃうかも分からんしっていうことを、まあ、口先だけじゃなくてねやっぱり本気でそう思いながら彼に接してあげると、あ、やばいな、これちょっと自分はっきりしないと彼女どっか行ってしまうな、せっかくねこういう、まあ、千載一遇のチャンスがあるにもかかわらず、彼女にねちょっと去られてしまうと、それはそれでちょっともったいないな、じゃあ付き合うという話に、まあ、なったりもするから、まあこれはだからさっきも言ったように独身基本関係なくね、やっぱりこうその人しかいないっていうふうに執着すればするほどね、まああなたの思いが相手に伝わるんじゃないかっていうふうに思うかもしれないけど、まあこれ男も女もそうなんですけど、逆にね相手はなんかそれを重苦しくて、あ、ちょっと面倒くさいわっていうふうにこうどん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 引いていくか増長していくかのどっちかになってしまって、結果的にうまくいかないことが多いので、ね、まあ言っても既婚者ですからね相手ね、あなたがあんまり執着したところで報われることの方が結果的にね、彼とまあ添い遂げられる関係になるかってそれも可能性としては低いわけだから、だからそこはねもう執着しないで、もう知らんわというぐらいの気持ちで彼にアプローチをすると、まあ、結果的にね、うまくいくことが多い。だからまあ執着しない方が、まあ独身だろうがね既婚だろうが関係はうまくいくことがありますよねという話、まあ、男も女もなんですけどね、まあ、こういう話動画を過去にご紹介させていただきました。こちらに画像があって、こちらにリンク先もあるので、なので彼しかいないみたいなね、そういう思いは、まあ、そもそも既婚者だってことを忘れるなっていうね、ところでした。さあそして最後6番目です。はい、最後に少しだけあざといやつを一つ話を聞いてあげていただきたいんです。まあ、男性も女性もそうなんですが、まあ、そこそこねいい年した大人になってくると、まあ家庭であるとか職場であるとかお友達との関係であるとかね、それぞれある世界の中で自分が言えない話ってあるんですよね。言いたくても言えないこと、出したくても出せない自分の本音というのがある。それがねこう出せる言える、そういう空間とかそういう人ってねとても大事だし、そういう場所って癒されるじゃないですか。おじさんがねなぜ銀座のクラブ行ってね何十万もお金出して、女の子に話を聞いてもらえるか、やっぱりそれだけで癒されるからなんですよね。それだけで満たされるんです。もちろんそれはクラブとかだから、まあ、お金払ってね、まあ、そういう空間に行ってるっていう話なんだけど、まあ、そうじゃなくて、まあそういう、まあ、いわゆるこう利害のないところで自分の話を聞いてくれる、家庭で言えない話、仕事でね職場で言えない話、お友達とは言えない話を聞いてくれる誰かがいるっていうだけで、それがしかも女性であったりするならば、それだけで心癒されるし満たされるし、そこに利害関係もないからね、その場所にすごく居心地の良さを感じるようになるんですよね。だから気づいた時にはコロッとねあなたに落ちていくと、まあだからまああなたの方からね、まあ、ちょっと彼との関係性にもよるけど、彼の話をねできるだけこう引き出して聞いてあげる。特に家庭であるとか職場でねできないような話、まあ、そういったところで抱えている問題や悩みについて別に具体的なアドバイスをする必要は全くないんでね、とにかく聞いてあげるだけで、彼はあなたの話、あなたのものになっ
ていくと、まあ、そんなお話でした。さあということで全6項目ご紹介差し上げました。まあ、冒頭や途中でも申し上げたように惚れさせて落としたところで既婚者だし、まあその先にある関係は不倫ですからね。じゃあ未来が明るいかというと、まあ、残念ながらねそうじゃない可能性の方が高いと。まあそれでもね、まあ自分が納得いくところまでね燃え尽きるまで燃え尽きたいと、まあ、いうことであるならば、まあ、燃え尽きて勝手に灰になってくれと、まあ、いうことでもあるし、いやこんなことまで、ね、してまでわざわざ既婚者にちょっかい出したいかというとそういうことでもないしそれほどの男でもないかなというふうに、まあ、冷静になるんだったらちょっとこの機会に冷静になって、既婚者じゃないお相手を、ね、お探しになると、まあ、いうことをお考えになってもいいんじゃないでしょうかということで、まあ、何の参考になればよくわかんないですけど参考になるようであれば参考にしてみてください。現場からは以上です。